あーん、ありがとう。でも自分で頑張るから平気だよ。そっか。夫婦よ。まだサッカーしちゃダメって言われてるでしょ。あへへへ、バレたか。お母さんも心配しちゃうから。ごめん西村さん、お母さんには言わないで。もう夫婦よ。高田、お前の分のノート作っといてやったぞ。え、本当？助かるよ。困った時はいつでも頼れよな。ありがとう、日野くん。夫婦ちゃうやん。